音がいいよっていうのがよく聞いてたんで、正直音がいいというよりはなんか立体的に聞こえたんですよ。僕はすごい前に出てきてくれるなって感じましたね。いいとこがあるなって思って、音の粒が見えるというか、そんな漠然とした表現なんですけど、クリアに聞こえた感じがしました。ピアノロールで囲んで、別のトラックにポンってすごったりとかできるとか、弦とかアレンジしてて、結構ワントラックで最初作っちゃって、でチェロとかビオラとかコマスとかにそれぞれ振り分けていくんですけど、それとかがすごいしやすかったりとか、劇版やっててそうこれできたら便利だなっていう機能とかがついてたりしてて、なんか3人売りだなっていう、これがないと今の仕事ができない。 Thank you.